ねんねするんやったらさ、お家帰ってねんねしてよ。じゃあ、どうせ台風怖くないやろ。なあ、台風怖ないやろ。父ちゃん一人でも大丈夫やん。ねえ、怖い怖い言う子ならいいけどさ、父ちゃんさ、ぐーぐー寝れるんやろ、台風来ても。ねえ、台風来てもぐーぐー寝れるんやでさ、一人でねんねしてよ。ねえ、いや、だって父ちゃん一人で寝れるじゃん。怖ないやろ、台風で。ねえ。